イリス様。あなたたちはどなたです。何をご冗談を。そんな、まさかこんなことが。わからない、何も思い出せない。私は記憶を失ってから今日まで多くの人に助けられてきました。多くの優しさに私は救われている。でもこの世界には過酷があふれています。記憶を失ってからの生活だけでもそれが分かってしまうくらいに。それにあの災いの木、名前の通りあれが人々の心を不安にさせているのでしょう。この過酷あふれる世界に救いを。これはあの模様、災いの木に似てる。助けを求めているのかしら。彼に笑われちゃうわね。死者は蘇りません。それがこの世界の定めなのです。あなたは。私はイリス・アンテュール。この聖堂で司祭をしております。イリス、私の声、どういうことでしょう。何だったのでしょう。見えた場所は大聖堂でしたね。とにかく早く戻らないと。なんだか嫌な予感がします。